はい、どうもジャンダルケです。というわけで今回は BO3 に新武器が追加されたということで、 BO2 の頃からお世話になっております、こちら MSMC、 そしてショットガンの方に、ブラックオプス1にある、オリンピアですね、こちら2点追加されました。久々のあれですね、 AR 以外の、追加ということでかなりテンションが上がっております。本当はね寝ようと思ってたんですけど、リスナーさんから、情報提供いただきました、ありがとうございます。はい、というわけで、ただいま深夜の、2時半なんですけど、だいたい2時頃に追加されたみたいですね。こちらね、もうガチャから出るということで早速引いていきたいと思います。いや、ほんとね、MSMC 先輩にはお世話になりましたね、BO2 の頃には。ほんと最悪で多分ね、皆さんも、CYC でかなりお世話になったんじゃないかなと思います。で、私今回、トリプルプレイの、遠距離武器、ワイロが、2つあるということで確定となっております。ただちょっとね、バンドルだとかデイリーダブルがありますので、こちら引いてからね、やっていきましょうか。で、プラスこちら、エンパイアって呼ぶのかな？はい。動く迷彩が追加されております。動くちゃんですね、動くちゃんが追加されてるということで、どれだ、これか。はい、こちらとなっております。正直自分はタイプではないですね。ボイド迷彩が普通にかっこいいっていう、多分使わないな自分は。はい、というわけでデイリーダブルから引いていきましょう。さあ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 、やってきましたよ、ついに新武器来ましたね本当に。あれだ、服装も追加されてんのか。いいね、あやかし。いやー、MSMC 先輩はね、来ましたね。本当にお世話になりましたね。もう、てか、SMG の中でダントツで好きでした。本当に BO2 の中でナンバーワンで使ってましたね、SMG で言うと。ね、まあ MP7 もそこそこは使ってたんですけど、やっぱり MSMC なんですよ。MSMC のカーボン迷彩がめちゃめちゃかっこいい。いや、ほんと胸熱ですよ、これは。たまりませんね。ね、クイドロファストマグずっとつけてました、自分は。はい。そういった形で、かなり胸熱となっておりますので、引いていきましょうか。もちろんね、オリンピアも、かなり思い出深い武器となっておりまして、ブラックオプス1の頃に、まあ、2連バレル式の、ショットガンなんですけど、お世辞でもちょっと強いとは言えなかったですね。はい。BO1 はスパスっていうね、サプレッサーつけて、セミオートで撃てるショットガンがめちゃめちゃ強かったんですよ。あと HS10 っていうやつなんですけど、まあ、やっぱそういうちょっと他で強い武器があったので、あんまり目立つ武器ではなかったんですけど、やっぱロマン武器としてね、悲しみの道ね。ロマン武器としてね、あれはよく重宝されてましたね。はい。暗号機もちょっとあるんで、そっちの方もね、引いていきましょう。おっと、エンパイア迷彩。まあ、あんま使わないんですけど、とりあえずゲットしました。ちょっとまあどんな迷彩なのか皆さんに紹介できると思いますので、お楽しみにください。さあさあ引いていきましょう。レジェンド持ってるんだよな。 KGB レア、ノーマル、ノーマル、ちょっとここからカット編集します。エピックレア、レア、てか挑発新しいの欲しくない？みんなそろそろね、もうなんかみんな見たことある挑発ばっかだもんね。そろそろ追加来てほしいですね、挑発。さあ行きましょう。レア、レジェンド、ノーマル、ルチャドラ、レジェンド、レジェンド、レア。ここはレジェンドで揃えたかったですね。さあさあ行きましょう。レジェンド、エピック、レア、レジェンド、レア、ノーマル、レア、ノーマル、レジェンド、別れの馬車持ってますね。ノーマル、ノーマル、レア、しょぼいな。エピック、レア、ノーマル、レア、ノーマル、レジェンド。まあまあオッケーでしょう。今回遠距離ワイルドがあるんでね、大丈夫です。ちょっとまけど暗号機あるからね、そっち引いてから行こうか。うん、レア、ノーマル、レジェンド。多分そろそろね、多分スカー追加来ると思うよ、自分の予想なんだけど。まあ、ピースキーパーだとかアバカンだとかね、MSMC がこう追加されてるということで、まあ、おそらく運営さんは BO2 の頃のまあ有名だった武器というか人気だった武器を追加してくれると思うんですよ。なのでね、多分そろそろスカー先輩が来てくれると思うんですよ。ええ、いや来てほしいですね、早く。か MSMC って聞いたら僕ハセシンさんが出てくるんですよね。うん、ハセシンさんが確かね初めてニュークアウト取った時の、武器が MSMC なんですよね。奈良香さんはどっちかって言ったらやっぱスカーアバカンだからね。まあ前回のアップデがかなり喜んでたんじゃないかなと思うんですけど、いやー PPSH はないでしょ。違うんだよな、 MSMC なんだよな。第一次世界大戦の武器出てきてもらっても困るんだよな。それは来週頃の、ベータ版の時に出てきてください。お願いします。そろそろですね。ワールドウォー2ベータ。楽しみですね、本当に。いやー、ただね、やっぱ怖いのは、音田さんがね、実況しなかったのはすごい怖いですね。やっぱ BO3 ってなんで流行ったかって、まあ、初動がすごい良かったと思うんですよ。BO2 の次回作だっていうことで。まあ、それもあると思うんだけど、音田さんがやっぱ先行プレイで実況して、まあ、いっぱい再生数取ったっていうのがすごい重要だと思うんですよね。新規が寄ってきたっていうところで。ね、そういった形でやっぱり僕らがやっぱ上げてもね、新規あんま寄ってこないんですよね、先行プレイ。玉尾さんだとか僕だとかおばさんがやっても、うん、どっちにしろみんなどうせ買うでしょとかやるでしょっていうユーザーばっかなんで、やっぱりね、音田さんだとかね、赤髪の友さんだとか、ポッキーさんちょっとやんないだろうけど、まあそういうちょっとでもこう、COD を触れてた人たちにぜひとも先行プレイってやってほしかったですね。自分がやってあれなんですけど、まあそういった形でワールドウォー2ベータね、そろそろ来ますので、ぜひとも皆さん、楽しみにしておいてください。ぜひともね、皆さん、盛り上がっていきましょう。はい。というわけで、全然出ないですね。いくら心が余裕あるからって言って、800個近くが解けると、そりゃメンタル来ますよ。900個か。
お、598個もいったじゃん。やりますね。いやー、じゃあこれ1500回ぐらい弾けてるぞ。いいのかこれ。これで出なかったらなかなかやばいですぞ。おー、来た！ XMC！ あ、こんな名前なんだ。やった！うわー、カット編集用にトーク用意してなかった。やったやった、来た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 、いいね。まあそりゃ1000個近くいたら出てくれないと困るよ。リスナーさんの希望なくなっちゃうよね。リスナーさんとかだって多分今頃暗号キーっていうかトリプルプレイ使い果たすって全然ない状態だからさ、あの KVK が割と当たり武器だから、みんな多分それ目当てで引いてる人多いと思うんだよね。さらにそれを絶望というかどん底に落とすような行為しちゃダメだからね、動画的に。じゃあお目当ての商品引いていきましょうか。ドーン！来ましたね。あ、名前まんまか、これ。フロート、射程距離が長く、反動が小さい。おー。ということは、レートがちょっと低いってことかな？いや、そうでもねえな。え、なんか普通に強そうじゃない？反動が小さく、射程距離が長くて、レートもそこそこあるって。ダメージ量、あれ？ AK-74U の上位互換じゃね？これ完璧に。ほら。やば！で、あとショットガン。ダブルバレルの、オーバー、アンダーショットガン。近距離、中距離で効果的。射程距離で言うと、まあ、アーガスに負けちゃうのか。まああれですね、アーガスの次に射程距離があるということで、まあなかなか猛威を振るんじゃないかなと思います。まあといった形で今回2つ追加されております。では早速使っていきましょう。 XMC というわけで、こちらノアタとなっております。もう見た目はまんま MSMC ですね。 OK。 おー、サイト、これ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 、あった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 。おー、ちょっとなんか銃声はちょっと違うかな。銃声はてか全然違うかな。すごい低レートで扱いやすいですね。こういう距離もやれるんです。これはワンチャン強いのでは？ブレないね、けど全く。ね。どうなんだ？どれぐらいブレないんだろう？ちょっと見てみよっか。2階行って、例えば向こういます。あれ、横ブレだね、これ。珍しい。BO3 でかなり珍しいブレ方しますよ、これ。斜めブレ、KN が確か斜めブレで、HVK が縦ブレなんですよ。まんま。これは横ブレだね。え、珍しい。あ、やられた。まあ、多分、普通に、打ち合いのことはないと思うんですけど、ちょっとレートが遅いので厳しいのかもしれないけど、それでもこれもしかしたら管超えるんじゃない？どう、え、ラッピョーつけたらほんと化けるぞ、これ多分。ブレへんもん、これほら。実況者が最初武器使うと 100% 強いって言っちゃうんで、なんだ、新武器補正って言うんですけど、それがあるかもしんないんだけど、それでもね、すごい使いやすい。で、こちらの XMC がフルカスタムの、クイドログリップ、角間がラピッドファイヤーファストマグとなっております。角間をつけると42発。で、ファストマグつけるリロードの速さは、これぐらいとなっております。これラピュア付きなんだけど、ちょっとラピュアつけるとちょっとだけ、なんかブレますね。ただこれちょ、アイアンサイトが、ちょっとちっちゃいかもな。アイアンサイトがちょっとブレで見にくくなるかもしれないんだけど、それでもまだ、マシそう。ちょっと腰打ちの集団率見ていきましょうか。腰打ちするあたりの距離ってここら辺だと思うんですけど、一切リコイルせずに撃つと、あー、集団率かなりいいですね。ね、これ見たらわかると思うんだけど、やっぱグリップつけると、こんな形ですね。うん。やっぱ横ブレだ。これ今リコイルしてないんですけど、こういった形で横ブレ系の SMG ですね。横ブレ系か。あんまりないな。はい、ではこちらオリンピアの方使っていきましょうか。フォルム全く一緒ですね。懐かしい。さ、お、これはちゃんとやれるんだ。多分 KRM ぐらいは全然あるんじゃないかな、レンジ的に言うと。アーガス、アルガスよりかはいかないと思うんだけど、拡散力あんまないですね。2発だけだったら KRM のなんか上位互換的な形ですかね。ただ、弾数がやっぱり2発っていうのがすごい厳しいのかなと。ただやっぱ、リロードがかっこいいですね。これ見て。シャキーンって。こんなんなかったんだけどね、BO1 の頃は。で、ブラックオプス1の頃はなかったんだけど。お、いいですね。その距離は当たらない。そこは当たる。やっぱ、適正距離あるんだな。ロンバレ必須かな、もしかしたら。ね、ロンバレファスマグ必須ゲーなのかもしれないですね、この武器は。さあ、じゃあ、フルカスタムの方を使っていきましょうか。こちらが、フルカスタムとなっております。ストックだとか、ファスマグがついております。よいしょ。お、リロード、微妙だな、これ。ファスマグでこれか。打ち始めがやっぱ KRM と違って早いので、一体一体ちゃんと捌けるんじゃないかなと。この距離もやっぱやれるんだ。いいね。アルガスと違って構えなくても、腰打ちでも、解けるということで、確かアーガスあれ構えないと反射率が確か上がったんですよね、アルガス先輩は。まあ、そういったことも関係なく腰打ちでバスバス当たるということで、これは割といい武器なのでは。おー、普通にこれはいい武器だよね。あー、やっぱアルガスの方が強いな。ノーアタでこれか。ノーアタでこれだもんな。やっぱアルガスの方が強いですわ。すいません。舐めた口聞いてました。これ弾残した状態と残してない状態でリロードの速度変わりますね。これが、2発です。ほい。一発だと、ほら、早い。
なんかちょっと珍しいというかなんか特別ですよね。はい、というわけで今回ここら辺で終わりたいと思います。またねこちらの、検証動画だとか、あとフルカスタマイズ動画だとか、いろいろと上げていく予定ですので、もしよろしければ、チャンネル登録の方よろしくお願いします。はい、またね BO3 盛り上げていきましょうか。はい、というわけでぜひとも皆さん、お楽しみください。それではご視聴ありがとうございました。水曜ふっおっよいしょ。相手はスナイパーライフル出たゴールゲッチュー。あんな言えばお前あれ完全出せないのか。希望こいフラグオンラインはからの後ろ下がれ。お倒した、池田やった。これ何これ何スパイダー雲の皮。あっしてください。やめろー、何のキーが動かない。駐車止め。おーっしゃ、マジで嘘。お前がお前がちょっと待って、嘘やろ、フリーホールでマジで嘘やろ。え違う、マジでわざとちゃうやん。マジか、全然見えへん。